今でも卵焼きは水上さんがやられてるんですよ、はい、以前僕ちょっと見させてもらったことがあって、卵焼きに10年かかるのはどうなんだっていう話はありましたけど、見てるとね、一番最初に山芋だったり卵を溶いて、それ一番最初やってるんです。でその間にいろんなお弟子さんたちとかの仕込みを見たりとかで、途中でまた卵を焼いたりとかして、でなんか結構時間かけて最後に焼き上げるっていう、なんかその卵をただ焼くだけじゃなくて、その間にいろんなことをやってるまでが10年ぐらいかかるよから、卵焼き10年かかるよっていう。そうですね。卵焼き焼くだけで10年かかるみたいに言われてしまう昔なんですけど、そういうわけではなくて、卵焼きって仕込みを一番最後にやらせてもらえるんですよ。ナスの揚げ煮出しと揚げ銀なんですね。やっぱ六本木の親方のとこ行ってきました。あ、見ました。もう楽しかったですよ。一光さんのことは知らないと思いますよ。知らないですけど、多分息子たちは絶対知ってると思います。ずっと喋ってましたでも楽しかったです、めちゃくちゃ。すごいですよね、サービス精神が旺盛なので、いろいろ教えようっていうのがあれですよね。水上さんはそこの六本木で長くいらっしゃるんですか？来週月火水と同じこと台湾行ってくるんですよ。二人旅。二郎さんの映画見ると、はい、若かりし頃の髪の毛真っ黒の水上さんが出てるんですよ。今までも写真撮られて見せられて恥ずかしいってやめてくれて全員若いですよね。藤田さんもめっちゃ若いし。そうですね。ご存知のお寿司は握りたてが美味しいので、ぜひ握りたてを召し上がってください。はい、明石の野菜から入ります。これですよ、この酸味。自分系は行かれたことあります？ないですか？初？ああ、そうです。このシャリは結構共通してるか特徴的ですよね。逆に今の寿司屋さんってここまで酸っぱいか酸味の効いたシャリって少ないですよね。大丈夫ですか？米酢って言った焼き合わせですね。白のを使って酸味を立たせるっていうのは白のですか？美しいですよ。めちゃくちゃ。これ超美しい。炭から歯切れが大事なんで、余計な包丁は入れないんですよ。ただ切るだし。だから厚みはよく考えるけど。イカの味も濃い。本当にこれは人生損してると思ってます。私もそうなんです。あ、そうなんです。聞くと嬉しいです。全然多分違いますけど。僕も飲まなかったらめっちゃ溜まってんだろうな、もっと。私はどんなから今日来ました。前の寿司を食べて。どうもですか。この中華すごいですね。いや、焼きあるじゃないですか。今野さんってヤギ屋のたい焼きをもうマグロって味ですね。中華ザマグロ。ハエナワとか。これそうですね。ハエナワですね。外国の方がすごい好きそうな味ですね。僕もあったかいお茶もらいました。はい。サンドラーメン。
でも参ってる、ほんとしっかりしてる。ギュッと、筋目ですか。はい。でも、酸っぱくならないですよね。変な酸っぱさじゃないですね、やっぱ。そうなんですよ。これより酸っぱくすると本当に酢飯も酸っぱいから、口の中がこわばっちゃいます、でもちゃんと締めなきゃいけないので。よっちゃんイカじゃないから。ソードフィッシュ。あ、そうだ、水上さんに聞いたらいいですよ。1万円と3万円台のお寿司って何が違うんですかっていう。何が違う？まあ、一番は仕入れ値でしょうね。ですよね。仕入れ値が全然違う。僕言いましたよね。おっしゃる通りでございます。そもそも物が違うっていう。そうですね。へー味一つにとっても、はい。キロ1000円のもあれば、私たちが買うのは8000円のもあるので、キロ1000円、キロ8000円。その辺の違いがまず一番違うので、あとはそれにかける手間暇の、あと自分たちで市場に行くか行かないかっていうのもかかってくるし、はい。いろんな面で全然違うんですよ、1万円と3万円。ただ、単に値段だけで変えてるお店って多分ないと思うんです。ちゃんとそれなりの理由があって、そういうお話を聞くのはすごい嬉しいんですよ。というのもここ最近、急激にこのお寿司に通い始めまして、いろいろ知りたいな。その美味しいってなんだろうな、ちょっと知りたいな。極端に言うと、回転寿司とか、なんでこんな値段違うのなんならイカぼったくりじゃねって言われるぐらい。あります。多分思ってる方もいるとは思います。さっきのイカもね、回転寿司だったらコウイカって言うんですか。なんかそうですね。あんなモンゴウイカですね。あんな食感もないし香りもないじゃないですか。それを使って高級なものを使って試行錯誤してどう出したらいいかを分かってるのが3万円の寿司。アジアのトマトを出しするイワシもそうなんですけど、生の使い物って温度を上げると絶対に味が変わってきてダメなんですよ。買ってきてから今お出しするまで全く温度を上げないようにしなきゃいけない。そのためには氷使って冷蔵庫の冷えるところに置いたり、お皿はずっと常に冷たくしておいたりとかってやるので、その辺も違うと思いますね。このひんやりとした温度でやってること分かりますよね。してません。どちらから食べた方がいいですか。お前の尻尾の、はい、めちゃめちゃすごい。めちゃめちゃないやん。尻尾と頭で、できれば尻尾からの方が、頭はお味噌が入ってて味が濃いので、尻尾が入ります。この出し方も二郎さん系です。特徴的です。ナイスサイズのうまっ。これも絶対に温度を上げないネタの一つですね。口の中の温度で溶けますので、シャリも冷たくなって。そうですね。シャキます。シャキのまんま持ってます。これ食べた瞬間、あ、これ水上さんのシャコだ。すごいですよね。口の中で溶けましたよ。そうですね。それで食感と。でも聞いた方がいいですよ、どんどん。僕この間ここに来た時にあん肝の仕事を隣のお客さんがなんか水上さん聞いてめっちゃ長いことを説明してるんですよ。こんなことやってるの聞かれるまで言わないっていう、やっぱちょっと粋ですよね。中には多分聞きたくない人もいますもんね、絶対。うんちくが長いみたいな。もちろん聞かれても答えますけど、必要最低限をお伝えしますね。だからそれって結局旬だと例えば1年に1回
出会うものが 10回で10年ですよ。10回しかでも触れないんですよ、そういうことか。だから寿司屋10年って俺別に妥当じゃねって思っちゃうんですけど、でも触らにしたって春と秋があって、そうですそれは触れられるのって年に2回だし、そもそもそれが違うし、そもそもが同じ時期であっても日によって入ってくるそう違いが。だからそういうものを全部対応できるようになるにはやっぱり少なくとも10年はかかるんじゃないですかね。どんだけ器用な人も。煮詰めも甘くて最初来るんだけど、最後には貝の旨味で終わる。最後一個さんのおっしゃるように貝の香りがパッときます。お父さんが最初いらっしゃったようにと根崎さんと3人ぐらいしかいなかった。そうですね。機材もこれ生ではなくて軽く裏側だけ炙ってるんですよ、そうすると貝臭い嫌な匂いが消えて甘みも増して食感も良くなるんですよ。ちょっとシャリとなりそうですね。幸せってこういうことですね。完璧ですね。お願いします。うまい。卵焼きって仕込みを一番最後にやらせてもらえるんですけど、その間には自分たちが家で焼いたりとか練習はするんですけど、でその間に全部の仕込みができなきゃいけないんですよ。小技できたり、フライでおろしたり、何でもできて、下の子の面倒も見れるようになって初めて卵焼きなんですよね。で卵焼いてる間に、こうさん言ったように、下の子の小技の塩の時間とか見たり、この昆布締めはこっちを当ててくれとかって指示したりしながら、自分でその卵焼きを焦げないように焼いたり。で、お店で使えるレベルで毎日焼き上げるようになるには、やっぱり10年はかかるっていう話なんですね。それを2、3年でできる人がいたら、僕会ってみたいんで、多分できたっていうと、それはできたつもりになってるだけだと、我々から見ると。卵だけ焼いてるわけじゃないですよね。そうですね。本当に卵だけ、極端な話、卵だけ焼くんだったら、多分2、3年誰でも焼けると思うんですけど、10年かかるのはナンセンスっていうのを言った後に、違う動画で、本当の意味はっていうのを話してる動画を見たことがあるんですけど、それによると、いわゆる親方で独立させたくない人、されたら困る人がまだダメだって言って引き止めて、10年とかにさせたりするっていうのはやっぱり良くないみたいなことをおっしゃってたんで、まあそれはそうだなと思って、そういう人も中には多分いるだろうから、それで10年かかるみたいなことを言ってさせるっていうのは違うっておっしゃってたんで、それは多分違うと思います。乾燥させて取ってるんですよ。冷蔵庫風の当たる下に置いといて、周りを風で乾かして固めるんですよ。真っ黒になって、ここは絶対使えないですけど、中はすごく鮮やかっていうか、旨味も逃げないんですよ。二度回りがやっぱり落ちちゃうんじゃないかなっていうふうに普通に思っちゃうんですけどね。それはもうしょうがないですね。どっちを取るかですね、美味しく出すか。だからこそ3万円のお寿司なんでしょうね。そういうことですね。そうですね、1万円でやろうと思ったら使い切らなきゃ絶対割が合わないんで、そうなると美味しくはやっぱり出せないので、もう味の出てないうちに使っちゃわないといけないので、色が変わる。やっぱ1万円台の寿司ってすごい努力してるなって思うんですけど、やっぱ圧倒的な差があるなって毎回思っちゃう。そうこうしてるうちに卵焼きです。これはその卵焼きです。感慨深いですね。深いような味。
久しぶりでいかがでしたでしょうか。最高です。もういろんな寿司屋回ってまたここに戻ってくる楽しさってあるじゃないですか。つい先日の方が水上さんの凄さが分かるんですよ。いろんなとこ行くとまだ。肩も来られてそうそうそうないです。頑張りたい。Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high.